皆さんこんにちは。釣り動画を配信しているあきらです。今回は来魚釣りです。うわっ、危ねえ、外れたとこだった。でかい。逃がそう。元気よかったな。はい、今回使ったタックルなんですけど、ロッドがゴーエモーション 702X、 リールがバス 1XT、ラインがフロロカーボンの20ポンド、ルアーがオフセットジグヘッドを使った3インチのパワーホッグです。